頼もしいな、ケイシ。まだかな。何分ぐらい歩くんでしたっけ？体型でも45分ぐらいかな。日活ロマンホルの。うわー、これ玉髄すぎるでしょ。そうそうそう、こういうのがマジ落っこしてんだ、いっぱい。これちょっと笑わせてくれ。もうできたって、いいサイズの水晶見えちゃってんの。やっちゃいましょう。あ、パックリ行きましたな。あー、ご会長キモ。コーラ。びっくりしちゃったよ。水晶すげえある。おお、柱ですね。いや、いいね。めっちゃこれもうさ、標本じゃん。このまま、このままいけるよ。めちゃめちゃいいじゃん。いや、精が出るわ。精出るな。精出るハウスだ。あー、ここいいとこ取れました。完璧です。これちょっと洗いは最高です。近い。ボケちゃうよ、ボケちゃう。いけるって。もう俺の近さ舐めないで。近いんだよ、絶対映んないから。入っちゃうか、入っちゃうか。グググって。何を言ってるんですか。疲れてちょっとおかしい。待って、これ水晶の上に水晶ができてるよ。そう、これがね、の特徴なんだよ。へぇ、あのサンゴみたいになるんだけど。あ、これとか。これこれこれ。おぉ、水晶の上にさらにクラスターがあるっていう。近いんだって、ボケちゃうんだよ。その辺だと。この辺、この辺限界。こんなんじゃ。じゃあ後で家でじゃあ近いの撮るから。これはあそこに置いてるかな。でも一番綺麗なのはこの景色だと思う。で、次行こう。編集点自分で作るのやめて。やだやだ、やめて。ちょっと、あー、カスが飛んでくる。カスが、カスがよ。トゥース、カスがよ。トゥース、トゥース。おてっこ、うん、どうだね。どうでもよくなっちゃう。千安円光が落ちてる。千安円光見たことないかな。見た目黒いからすぐ分かる。黒曜石みたいな。あー、これこれこれ、こういうやつ。ほら、黒いっしょ。これが千安円光。あ、これこれこれ。うわ、すげえこれ。イカスじゃん。ほら、石英と千安円光。うわ、あ、こっから掘り出してるってこと。どっからなこれ。こういうとこね、なんだよ。行きます。あ、やばいですわ。おぉ、これめちゃくちゃ綺麗だよ。あー、すごい。あー、すごい。これめちゃくちゃ綺麗だよ。神様、ありがとう。綺麗、これ。綺麗だな。来た。え、待って、これすごい。なになになに、よっしゃ、最初来ました。でかっ。えぐ、すげえ、えぐ、超でかい。でかっ。